はい、皆さんこんにちは。今日は2019年1月のトミカの発売情報が更新されたので見ていきたいと思います。まずはこれだね、ナンバー31のシボレーコルベット ZR1 です。通常版のボディカラーはこれガンメタなのかな。で、初回特別仕様がオレンジ色のボディカラーになってます。そうね、 ZR1 って言ったらオレンジ色のボディカラーがプレスリリースとかで発表されてたもんね。で、初回版の方はオープンカーのスパイダーモデルになってるんだね。リアウィングのこの形とかも違うね。これはどちらのモデルも手に入れておきたいね。で、その他はこれかな、ナンバー91のココ一番屋キッチンカーです。これも以前噂になってた通りの車種だね。この辺が開くギミックがあるのかな。ここからはトミカプレミアムだね。トヨタセリカ 2000GT4 のホワイトがボディカラーなのかな。なかなか渋い車種だね。で、もう1台が日産フェアレディ Z だね。このボディカラーも結構かっこよさそうだよね。このグリルのあたりの作り込みが結構しっかりしてるのかな。で、その他はトミカギフトセットの手遊びたくさん工事現場セットだね。これも噂になってた通り木材運搬車とかがセットになったタイプだね。で、その他は今現在は出てないね。で、1月といったら1月1日のお正月だね。今年の2018年もそうだったけど、販売店オリジナルとかいろんなモデルが発売になったよね。トイザラスとかアピタとかトミカショップとかね。だから今年も1月1日は他にもこれから発表されていくのかな。今現在の注目車種はシボレーコルベット ZR1 だね。これはすごく人気車種だけど、最近のフェラーリほどではないかな。でも確実に手に入れておきたいモデルかと思います。はい、今日は2019年の1月発売予定の最新トミカ情報を見ていきました。また新しい情報が更新されたらこの動画でアップしていこうと思います。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。またチャンネル登録の方もお願いします。今日もおしまいです。バイバーイ。